下に振るだけで、下に振るだけ忘れちゃダメよ。右手使わないで、右手をできるだけ使わないで、左手だけ下にする。これやり方を覚えたら女性でもできます。これ持ってるとできないから、持たないで左手ここにブランブランにしておいて、支柱にしておいて、これだけ下に、もうこれだとこんなになっちゃう。そこにほんの気持ちが入ればいいんですね。だからもう飛ばすんだったら本当に後ろに持っていて、ここからこう振るっていう風になるんだけど、ここに後ろに持っていて